「
介をさせていただきたいと思います。皆様からご覧になりまして、左手側からモエヘレのめぐみです。そして花子です。どうも。そして、まきこです。そしてゆみこです。はい、そしてよしえです。そして一番右手におります彼女が、モエヘレのリーダーなんですけれども、渋谷、横浜、そしてこちらに近いのですと辻堂、そして小田原で、モエヘレというですね、タヒチアンダンススクールを主催しております、モエヘレのリーダーゆかです。ありがとうございます。そして、本日もボーカルは私まどかでお届けいたしました。ありがとうございました。ありがとうございます。アンコールよろしいでしょうか。ありがとうございます。「
は